タジオライブで大阪と神戸に行ってきました。4日間を Vlog にまとめたので、よかったら見てください。大阪に行くのが初めてで、観光したかったので一日早く来ました。一番好きな食べ物がうどんなんですけど、名物でかすうどんっていうのがあるらしくて、お店に連れて行ってもらいました。美味しかったです。イヤーピースのちょうどいいサイズを買うの忘れてて、大阪のいいイヤホンに行きました。無事ゲットしました。好きなお寿司のネタはウニです。緊張で一睡もできずにリハーサルを迎えました。バスドラムにウユニのロゴのステッカーが貼ってあって超感動です。今回のスタジオライブは神戸電子専門学校さんのスタジオをお借りしました。ありがとうございます。なるほどね。めっちゃいい。いいらしいっす。もう本人がいいって言ってるね。ディレイなんかもそうっすね。かショートでかけるか。セッティング後のお部屋です。なかなかいい感じになったんじゃないでしょうか。明日が撮影の日なんですけど、ライトとか装飾はもっと増える予定です。マイクがピンクゴールドなのがとっても可愛いです。空き時間に確認と微調整をしてました。ドラムを叩かせてもらったんですけど、全くできませんでした。ドラムとボーカルぐらいしか聞こえてないと思うんですけど、イヤモニでみんなそれぞれ聞きたい音を調節して演奏しています。思ったより早く準備が終わってしまって、31食べようかなって思ったら空いてなかったです。お疲れ様です。おはようございます。お願いします。試したかったみたいな、一応読んだって感じで。うわ、でもマジ。見て。うわ。ああ、今日呼び持ってきてないな。折れた。だって。やば。すごっ。この絵も最高なのに、
さらにドローンも飛ばしていきます。約6時間の本番が終わりまして、私たちは優勝しました。そして2時間の睡眠のあと、陸路おじさんに会いました。これキー何？この日日差しが強くて日焼けしたくなくてバームカバーつけてるんですけど、ダサいですね。最近ハリーポッターを全部見たので、このエリアを一番楽しみにしていました。ハリーポッターでテンション上げすぎて疲れがどっときました。最後にメリーゴーランド乗ったら顔が枯れました。夜行バスで寝て起きたら東京でした。本編のスタジオライブ映像もぜひ見てください。またねー。